宗教団体のニュードーンがオークランドのミランダ・コメイ市会議員を名誉毀損で非難しています。最近のインタビューで議員は同団体を不正なマルチ商法と説明しました。同団体の抗議は弁護士によるものだけではなかったようです。議員のものであるトランスジェンダー治療の医療記録が何者かによってメディアに公表され、私生活が暴露されました。ニュードーンの広報担当者は当団体は漏洩とは無関係と主張し、コメイ市会議員が注目を集めようと必死であるとも非難しました。アプリはダウンロードしたぞ。何をすればいい？周りの人やデバイスをプロファイリングして情報を集めてみて、それによって次にやるべきことを見つけて、みんなにとって重要なオペレーションを行うことで関心は集められる。アプリをダウンロードするフォロワーが増えるほど情報も多くなる。それを続けることが大事なの。よし、それとできれば研究に使えそうなパーツを見つけてくれ。ヒップスター版シノこのアプリはデータ収集ツールだ。承認。分かった分かった、もういい。これからどうする？お前次第だ。目の前にある仕事をすればいい。作戦はデッドセックアプリに投稿され、実行することでフォロワーが増える。フォロワーは俺たちにとって重要だ。コンピューターが増えるから処理能力が上がり、より大規模ですごい作戦が実行可能になる。なあ、ボボとエグスがどうしたって？ボボがニューアルバムを作ってるだろ。はあ、聞いた。でも聞けないぞ。ジーンカルカニのクソったれが数百万ドル積んで独占しようとしてる。大手製薬会社の CEO が何だよ。奴はすごいボボコレクションを持ってる。トロフィーみたいにアルバムを壁に飾りたいんだろうよ。財力を見せつけやがって。ボボは承諾したのか？何も発表してない。でもするだろ、大金だし。今ならまだ間に合うかもしれないね。なんだって？ジーン・カルカニは知ってるよな？知ってる。白血病の薬の値段を上げるってテレビで笑って話してたクズ野郎。アメリカ一の嫌われ者だ。ヤツがどうした？ボボデックスの大ファンらしい。ボボはこの街でレコーディングをやってる。やつは大金を払って次のアルバムを独占する気だ。そんなのボボが同意するわけない。もちろんするわけない。俺たちが代わりにするんだよ。ボボを訪ねて新曲を借りられないか頼んでみよう。カルカニへの連絡は？まずはインタビューやポッドキャスト、とにかくたくさん調べてくれ。それで使えるセリフが集まったらサウンドボードができる。やっぱり楽しそう。What's this all about? Hi. Hi. マジかよ、すげえ。抜け駆けはするなよ。ハッカースペースで待ってる。向かってる。まだ世界で誰も聞いてないボボの新曲を手に入れたぞ。サウンドボードはどうだ？ヨー、ボボデックスだ。完璧だ。で、カルカニへの連絡方法は？俺が直接自宅へ行く。やつの顔を見ないわけにはいかないだろ。
薬の王様にお仕置きだ。当然の報いだな。はい。Yo。ああ、いや、誰だ。Yo bitch、ボボテックスだ。嘘だろ。オファーを受けてくれるっていうのか？最高の曲を作ったぜ。本当に？すごい。いいよ。サンプルをもらえるかな？まだ暴れ、退屈を破壊、死んでる奴らもぶったまける。マジ？パナイ、傑作だ。どうも。こいつは限定もんだろ？俺だけのための。いいよ。報酬はどうする？金を持ってないなんて言うなよ。ああ、送金方法を知りたい。よう、見とけ。ああ、よし。支店コードか？いいよ。ああ。送金した。送った。最高だよ、夢のようだ。Yo, bitch! ボボテックスだ。ん？神は人間を自分に似せて作った。だけど神は自身をボボに似せて作った。何の話だ？ Yo, bitch! ボボテックスだ。おい、おい、おいおい、何なんだよ。うわっ、どうなってる。おい、何、おい、何をする気だ。なんで俺が善良な市民だぞ。ただのビジネスだ。俺には株主だっている。おい、みんな、やつは2000万を難病の研究に寄付したぞ。金持ってねえなんて言うなよ。誰がやったんだ。